いろんな方々にオファーされたところ断られたような雰囲気があったんですよね。でそれで吉富さんから確か声をかけていただいていると思うんですけど、出ないかみたいな。そうそう、いや今からばらしますけどね、最初ね柳本さん名前なかったんですよ。やっぱりなかったですか。それで僕のところにオファーが来た時にその名簿を見たらですね、大阪市政に詳しい人っていうのはゼロ、かろうじて僕ぐらいしかいなかった。あと、共産党の国会議員の先生とか学者の薬師先生もいらっしゃったけど、これはちょっとどうだろうと思って、それで僕はプロデューサーに行ったの。自民党と公明党の名前挙げて、でどっち選んでって、そうじゃなくて出ないよって言ったら、田原総司郎さんがじゃあ柳本さん指名した。そういういきさつだった。ごめんなさい。ね、ちょうど西成トップとか言ってた時もあったので、その関係もあったのかもしれません。おそらく私はいわゆる二軍選手だったわけですよね。で出て行かせていただいて、初めてそういう機会も持たせていただいたんですけど、そういうことを考えますとね、4年前はまさか先ほど吉富さんが初めにおっしゃいました国の方での法律もできておりませんでしたから、まさか住民投票なんかになることなんてありえないというふうに思ってたわけですけども、それがありえたわけですよね。それぐらいありえない状況がこの4年間であったゆえに、逆に言うと私たちもありえないような経験もさせていただいたというふうに思うんです。それを別に感謝の気持ちと言うつもりはありませんけども、ただですね、ただやはり大阪市民にとっては自分たちの町のことをしっかり目を向けておかなければえらいこっちゃになってしまうかもしれないねというような思いを持ちながら市政に対する眼差しを持ったという意味ではプラスに捉えてもいいんじゃないかなという思いの中で、私は住民投票を捉えております。